はい、こんにちは、靴沢です。日本改革党っていう名前がですね、ちょっと左翼っぽいとか誤解されるっていうお声が あるんですけれども、変えるとなると、あの口座の名前も変える、届けとかいろいろめんどくせえな。選管にですね、東京都選管に、政治団体の名称変更の届けとかめんどくせえなーなどと思いつつ、もし変えるとすればどういうのがいいのかな、つらつら考えておりますけれども、日本人のための政治っていう、キャッチフレーズなんですね。だから日政党とかにしようかな、したら金日政と間違われちゃうかな、思ったりなんかして、日本民族党、略して日民党とかね、で日本民族党っていうのは言わないでおく、日民党ってだけ、しておくとか、そういうのがいいのかなって思ったりなんかして、まあまあ迷いが多いであります。真夏は政治活動なかなか夕方にならないとできないんで、大々的にできないんですけれども、もうちょっと涼しくなったら、お盆過ぎたら、9月になったから、9月になってから政治活動を増やしていきたいと思います。党の知名度上げないとなーいう感じでね。今日あれだってね、 NHK が甲子園の中継しながらテロップで熱中症にご注意よとか、外にお出かけにはご注意よとか、テロップ流しちゃって説得力ないっていうのが評判になっておりましたけれども、 NHK ぐらい巨大になると、まあ何をやるにしても批判は出るんだなって思いつつ、2日前の広島原爆慰霊祭式典、慰霊祭じゃないか、慰霊式典で騒いだり熱っ転がるバカパヨ大貧縮でありまして、国民民主党の玉木代表、いい加減もうやめたらに対してですね、共産党支持者が追い発狂、まあパヨですよ、パヨが追い発狂、核兵器廃絶を願う式典の場で戦争反対の声を上げることが妨害なんですか、右翼の主張と大差がない、っていうことで、玉金は寝とうよと叫び、心の平穏を得たみたいなんですね。事なきを得たみたいなんですけれども、うよってなんだうよって話なんですけど、世論、お静かにっていう横断幕読めないのかな、ハングルと簡体字で書かないと読めないんじゃ違う、核廃絶じゃなくて異例の式典だ、説明したところでそもそもバカは説明を聞いていない、お前らがやってることは葬式で騒いでんのと一緒だぞ、原爆被害者の慰霊のための式典であって核廃絶を訴える式典って認識がそもそも間違いだよな、間違いの上に間違った認識の上にまた間違った認識を積み重ねてんで、なかなかねこうですよっつっても納得しやしないんですけど、こいつらがやってることはですね、葬儀や法事の会場の外で、まあなんですか、78回忌ですか、広島の式典で言ったら78回忌の会場の外で意味不明に騒いだり小汚く寝っ転がってることと同じですね。貧縮化って当たり前ですよね。核廃絶訴えるならなんで広島なの、広島じゃなくてロシア、中国、アメリカ、イギリス、フランス、インド、パキスタンや北朝鮮っていった核保有国に行ってですね、核兵器捨てろって訴えるべきだよな。なんで核兵器持ってない日本でやんだろ、バカなのかな、死ぬのかな、本当パヨってバカで話にならんですね。関わったら負けなんで、皆さん見かけたら逃げましょう。もう時間の無駄、人生の無駄だから。6月勤労統計発表、厚労省名目賃金は18ヶ月連続で上昇だって。おおそうか、とうとう公務員の給料も上げるっちったもんね。民間の給料の様子見ながら公務員の給料って決めんですけど、
って説明された豊島区議会で、豊島区職員給料を増やしてやってくんない、せめて豊島区に住めるように、見たら住めない、豊島区に住めないような給料だったんで、したらね、財政課に23区で一律決まっちゃってんですよね、あげらんないんですよね、説明受けましたけれども、物価上昇に追いつかない、18ヶ月連続で賃金は上がってるんですけど、物価上昇がそれ以上の、物価上昇なんで、実質賃金は15ヶ月連続減少だそうであります。前年度比で 1.6% 減っちゃったって、つまり 1.6% 使える金が減ったような感じでしょうか。まあ、月に20万円使える人だったら、まあ、2000円減っちゃった、そんな感じですかね。世論、無能岸田。給料上がった分以上に国が持っていく。よろしいならば増税だ。なんでだ。息をするように実質賃金を下げ続ける男、岸田。なんでもかんでも値上がりしてるから、もうむちゃくちゃ。水道光熱費が倍ぐらいに増えてるから、貧乏人ほど過酷。削れ、ねえもんね。削れっちったって削れねえもんね。例えば、ゴルフを削れって言ったら、まあまあ削りますっすよね。キャバクラ半分にしろって言われたら、まあできますよね。まあ言ってる人はね、風俗減らせっていうのもできますよね。水道光熱費減らせ。これ限界があるよね。増税しなきゃ勝手に豊かになっていくのになぁ。これ本当なんですよね。平均賃金は 2.3% 上昇、前年度比で。上がってんですけど、物価が 3.9% 上昇したんで、実質賃金は 1.6% 減少したっていうことらしいんですよ。ことらしいんですよ。なんか食品とか2割ぐらい上がってるような気がするけど、3.9% で済んでんのかな。特に電気料金とガソリン代の値上がりがですね、全業種に影響してて、全部の品物が上がってるんじゃないかって、思います。だって製造とか、輸送にガソリンと電気使わない業種ないもんね。品物ないもんね。原発動かしていくらよかったのに、何やってんのよ。震災から12年も経つのに何やってんだっつうね。反原発の連中は庶民の敵ですね。生活の敵ですね。先月は14ヶ月連続減少だったんですけど、今月は15ヶ月連続減少の閉塞感。これは通り魔事件とか増えそうだよな。みんな希望なくしちゃってね。実質税負担率も5割近いし、こんなんで若者に将来に希望を持て子供を産んでって言えんのがっつ。我々おっさんたちがさ、言えんのがっつ。私娘29で、息子は25なんで、非常に心配しておりますよ。なかなかね、1.6% 減少なら今すぐ消費税を 8% にしてね、2% 物価抑えりゃ、解決なんですけれども、解決なんですけれども、財務心理教の岸田とその周辺にそんな思考が生まれるわけもなく、わけもなく。人は創意工夫するんで、政府が何もしなければ、何も邪魔しなければ、勝手に1から 3% の経済成長するそうなんですよ。で、失われた30年っていうのは、まあ、消費税増税の歴史でね、消費税が、導入されたのが33年前って言いますから、まるっきり消費税のせいで、経済成長しにがったと。そんなことも言えるわけなんですけど、それをですね、あれに増税すか、これに増税すか、これの控除なくすかって、観測気球のためかもしんないけど、そんな増税を匂わす報道ばっかで水を差してね、推測するにですね、税負担率を上げるために、母数の経済全体を縮小、経済縮小イコールデフレですから、させたい意向が財務省にあるんじゃなかろうかな。つまり経済を衰退させたい、実質税率を上げたいから、っていうですね、バカ野郎どもですね。まさにね、お前らの子孫もそのね、経済衰退に苦しむんだからなっていう、本当にね、日本を読めるんだろうかっていうぐらいの
バカなんですけど、財務省の官僚ども。我が国にはですね、朝日新聞の逆が正解、共産党が反対なら推進すべきっていうシンプルかつ正確無比な羅針盤が存在しますよね。経済発展したいんだったらば、試しにね、全部財務省の言うことの逆やってみたらどうでしょう。財務省の逆が正解、財務省が赤と言ったら黒みたいな、そんな風にしたらいいんじゃないでしょうかね。日本政府赤っ恥、米国政府、人民軍が日本政府の防衛機密をハッキングしてたんで教えてやった。これ2020年秋の出来事だそうであります。ハッキングの深度は衝撃的なほどひどかった。事態を重く見たポール・ナカソネ、NSA 長官と当時のマシュー・ポッティンジャー大統領副補佐官が急遽来日し、日本政府に対応を求めた。当時の官房長官にも総理にも伝えたそうであります。2020年秋、世論です。なんでお前らがそれ知ってんだよ。先に侵入してるから侵入者がわかるけん、米国はウェルカムしてんでしょ。まあ、米国にはアクセスを許可してんのかもしれないな、ひょっとしたら。中国をハッキングして知ったのか。年金からマイナンバーまで中国に委託しているのに今更。膨張ガバガバなのは帝国軍からの伝統。大丈夫、我が国にはファックスがある。早く官邸にファックスで報告しなければ。ファックス伝って電磁記録残りますよ。残るんですよ今は。でね、プリントアウトして出さないでパソコンに直接表示するとか保存するとかできるようになってますんで、紙だから安心ってわけいかないんだな今は。こんなんじゃネット選挙とか絶対無理だよな。そうですね、選挙結果ハッキングされたら目も当てらんねえもんね。郵便投票もダメだぞ。これは恥ずかしい国辱もんですね。こんなガバガバじゃ米国に頼みにされないし、向こうだって情報渡すのためらうでしょ。こいつらに渡したら盗まれそうだな。そもそもスパイ防止法がないっつ致命的欠陥もありますしね。この時は安倍政権と菅政権どっちかの可能性があるんですけど、2020年秋中とそれは明らかにされなかった。そうであります。発見して教えてくれたのはトランプ政権。大統領補佐官副補佐官がいきなり来たんでは官邸も焦ったことでしょうね。当時の官邸、膨張ガバガバなのは帝国軍からの伝統。未だに役所もね、 LINE でお知らせとかやってんな。もあたり LINE で相談してくださいとか、過去にですね、 USB って何ですかって聞いたデジタル大臣もいたしね。桜田さんっつったっけ確か。アメリカさん、ちょっとバカな日本政府を叱り飛ばしてくんないかな。バカな日本政府と自民党をね、デジタル音痴で情報軽視、もっと膨張に金かける、スパイ防止を作れて叱り飛ばしてくんねえかな。他力本願で申し訳ないんですけどね。もはやパヨ芸人として生きるしか道がなくなったラサール石井がまた変なこと言ってました。自衛隊は国民を守るのではなく国家を守るそうだ。つまり体制を守るということ。体制を批判する者、体制の決めたことに逆らう者は自衛隊から威嚇され攻撃される未来が見えてくると。体制批判みんなやってんじゃんね。減税しろ、原発動かせ、増税すんな、体制の決めたことに逆らうもの、これは法律違反ってことだったら自衛隊に威嚇され攻撃されるまでもなく、ダメじゃん。じゃコミュニティノート発動。国家の構成要素は国民主権領域です。役に立ちましたか。つまり国家と国民は切り離せないっていうことなんですよね。世論です。つよつよノート、ノートさんのパヨ撃破、もはや炎上処方。石井はノート被弾のレギュラー狙ってんの。ラサールではこれ教えないか。こいつの脳内では国民は国家に含まれないらしい。国民がいなければ国家を守る必要もないでしょう。パヨバカすぎ。国家に逆らう者は自衛隊にやられちゃうって言いたいんですかね。国家に逆らう者って決めたことを守らないって反社か革命戦士どもでしょ。こんなもん自衛隊さんの出番じゃなくて警察の出番でしょ。何正当化してんだよバカ。って感じなんですけど国民守らずに国家を守ることなど
できないよ。だって、国家と領域と、まあ、領土ですね。国家、領土、主権の3点セットが国家なんだから。あ、国民か。国民、領域、主権の3点セットが国家なんだから。国民がいなくなったら、国家じゃなくなるもの。国家を守るイコール、国民を守る、領土を守る、主権を守るでしょう。国民以外の構成要件の領域や主権をなくしたものは、もはや国民ではないんだな、それが。じゃあなんだっていうと、家畜ですよ、家畜。ウイグルやチベットね。あとはソ連時代のウクライナ基金見なよ。ソ連時代にですね、ウクライナで不作の時があって、小麦が不作。それでもね、ソ連に、小麦、空軍まで取り上げられて、餓死者続出だって、ウクライナ。200万人ぐらい亡くなったらしいんですけど、空軍まで取り上げるってひどいよな、ソ連な。家畜じゃしょうがねえのかなって思いますけど、ラサールに入学できたんですから、まあ、半世紀前は、テスト成績は良かったんでしょう。地頭いいとは思えないんだけど、テストの成績は良かったんでしょう。未だにそれ名乗ってて、恥ずかしくないのかなーって、思いますよ。この人ぐらいじゃない、卒業した学校を芸名にしてる人。この人ぐらいじゃない他、います早稲田岸田とか、ハーバード茂木でとか、青学蓮舫とか、中卒山本太郎っては、名乗りませんよね。山本太郎の最終学歴、高校中退ってなってましたから、まあ中卒かな。ラサール校の関係者さんは、こいつ黙らせないとイメージ低下が続いちゃいますね。本当にお気の毒であります。なんとかね、お前ツイッターやめろとか、ラサールって名乗らないでくれる、っていうのが成功すればいいんですけれども、6月2日、戸籍氏名に読み仮名記載を、読み仮名記載を必須とする。住民票とかも読み仮名つくのかな、戸籍謄本、読み仮名つくのかな、私の5代前の先祖の靴沢久太郎だか久太郎さんだか読み仮名ついてなくて、どっちだろうな、まあどっちかなんだろうけどな、読めませんでしたけれども、戸籍法改正可決成立6月2日、キラキラネームに制限がかかる見通しだそうであります。読み仮名つくから、法務省による現在認められない名前のケース、現在認められない、高志と書いて引くしギャグだろ、太郎と書いて二郎、太郎と書いてマイコーなんだそれ、佐藤と書いて鈴木は認められない今、これで出そうとしたやついたんだ、思いもよらない事態ですね、これ思いもよらない事態。世論です。親がバカだと子が苦労。親選べねえからな。親のエゴで子供が不幸に。バカをやってこんなんばっか。太郎丸と書いて、のび太を見たことがある。これもすごいな。太郎丸、のび太。なんでだっていう。この名前で親の知能がわかる。旧字がほとんど読めない。読めない名前はすごい迷惑。金星マーズって、今どうしてんだろう、同級生でいたのかなこういう人、大地でガイア君いたな、絶対読めないキラキラ点っていう、のがですねあったんでご紹介いたします。男と書いてアダム心姫と書いてハート、紅葉もみじと書いてメープル、メープルって楓のことですからね、桃花がピンク、夢姫がプリン、全然わかんねえなこれ、夢の姫がなんでプリン、天の音って書いてソプラ、アマネちゃんじゃねえのか、アマネちゃんなら見たことあんな、アマネちゃん、ソウムと書いてリズム、全然わかんねえな、八音と書いてハトちゃんっていう子いました、オクターブかなーなんてちょっと思ったんですけど、そういうつける親もいいんだろうな、八音って書いてオクターブって読ませる、バカ親いるだろうな、愛称がラプハ、ハって読むこれ、羽って読むか、アイラでアイラちゃんでもアラちゃんでもなくてティアラ
一心がピュア。実は私のあの実の姉の夫婦なんですけど、まあ3人息子いんですけど、龍太、健太に続いて生まれた三男にですね、新太ってつけようとしてたんです。で、つけようとしてて、それってところてんって母親に止められてました。恥ずかしい。姉も、義兄も死んなかったみたい。これでところてんって読むっていうの。理学療法士なんで、まあ、頭は悪くないはずなんですけど、漢字は苦手だったみたいだな、姉ちゃんな。娘の同級生に、騎士と書いてナイト君っていうのがおりました。まあ、これはまあ、説明されればっていうレベルですね。読めないけど、太郎でマイケルは絶対わかんないですね。ナイト君も今の規定じゃ無理そうですね。天使と書いてエンジェルちゃん、あたりも今の規定じゃ無理そうですね。キラキラ通貨のバガネ、バガナ、あバガ名は、バガ名前は採用試験で落ちるそうなんですよね。採用する側 にとってもリスクを取ってね、バガ親付きを雇わなくてもいい。バガ親ついてっから、なんか理不尽なクレーム入れてきそうだし、なんかおっかないっていうことで、バガ名前は、採用されないみたいな想像です。あと読めないと病院で受付困るんだって、保険証にも振り仮名ってあったかな、マイナ保険証のデータベースには振り仮名ついてんでしょうかね、わざわざ法改正したから今後はつくんだと思いますけど、読み仮名、読み仮名必須にしたのは、まあ、通名対策もあるんでしょうか、そんな気がいたします。私敵がやたら多いですけど、アドラー心理学によれば、どんな善良の人でも1割は敵がいるそうであります。271の法則で、誰でもこうだよっていうのがアドラー心理学ね。好意的な人2割、中立的な人7割、敵対的な人1割、何をやっても敵対的な行為、反応が戻ってくるっていうのが1割、どんな善良な人でも、全部と仲良くなるのは無理です。敵対的な人に力を注いでも決して好かれません。好意的な人2割に8割のエネルギーを注ぎましょうっていうのがアドラー心理学だと思います。誰一人取り残さない、を真っ向否定する事実ですね。まあ誰一人取り残さないって最初から実現できこないバカバカしい理念なんですけど、私の場合体感的にですね、好意的な人2割、中立的な人5割、敵対的な人3割って感じが非常にいたします。私人生は川下りのイメージ持ってるんですよ。ボートでオール漕ぎながら川下ってるイメージ、人生で岩があったらまあ下げますよね。二度と見ることないんだし、関わんない、もうブロックしちゃうっていうことを実践しております。というわけで、8月15日メール当院様限定懇親会&靖国神社正殿参拝、お忘れなく、ご応募されたことお忘れなく、あとメール当院さん大募集であります。読むだけで知見が得られるメールが毎日毎日届きます。その知識で知人にマウント取ってくれても構いません。マウンティングするクライマーになってください。クライマーって言うんですか、マウントばっかする人なんちゅんだろう、マウンティンリストじゃないよな、クライマーだよね、山登りってことだもんね、というバカなことを考えながら、デトックスジャパン